まもなくゲームスタートです。身分を確認してください。7番のプレイヤーは発言してください。ああ、トップバッターですか。じゃあ、どう進行しましょう。私、オッド取るんでいい、守備。そうか。え、おゆたにさん覚えてるよ。まあ、トップ1なんで、村にはね、怪しい位置と理由だけ言ってください。ハス切り。あと、村にないことしないでください。村にないって何？ふざける発言とか、メラスラ、スムラシーヨー、ハシラシーヨー。どん進行するかには、役を透かせないでください。まあ、最悪、全路パターンとかあるんで、どん進行って強いんですね。なんで、必ず村にないことしないでくださいね。村にないとこ釣りますんで、問答無用で。実際村にないとこに村って感じないんで。ムラスラスムラしいよ、ふざける発言とかしないでください。怪しい位置と理由だけ言ってください。それだけでいいですね。それがあれば、その人が村か人外か分かるんで、以上です。8番のプレイヤーは発言してください。発言してください。おはようございます。奈良間さん、ごめんなさい。ドーン進行を僕がどういう意味か分からず、占い師で7番さん素人でした。ただ、この7番さん、僕、占い師なんですけど、7番さんのこのドーン進行が、その何、占い師も、すぐ出ていいのかちょっとわかんなくて、なんか、これ、7番さんの足引っ張ったら申し訳ないなって思ってます。はい。で、2周目、僕も怪しい位置を言っていきたいのと、とにかくちょっと待って、ドーン進行をわかんなかったの、申し訳ないなって今、正直思っちゃっています。はい。なんか、どなたか教えてくだされば助かります。で、2周目、1周目聞いた段階で2周目、僕も怪しいと思ってる位置をはっきり言うことと、はい、村人陣営として、しっかり力添えできたらなって思っています。お願いします。9番のプレイヤーは発言してください。大丈夫かな？はい、お願いします。8番さん、投資進行わからんと、まあ、出てしまったっていうことで、代わりにちょっと、補足説明すると、1周目、7番さんの位置まで、約の使用はなしで、7番さんの位置で、時間指定するので、それで一斉に出るっていう形ですね。で、人外って、占い師一角指したくないとかそういうのがあって出てくるじゃないですか。で、1周目で盤面、CO 出てたら、その様子を見て人外が利用しやすいように動きやすいと思ってるんですよ。で、7番さんの位置で誰が役なのかっていうのを分からずに出たら、バッティングが起きて全人外露出する可能性があるから、全員潜伏で7番さんの位置まで回すっていうのが。いや、俺8人外だと思うけどね。どん進行分からん人とかいるかな。1周目は単体精査で、2周目から釣り、ライン精査していきたいなと思ってます。以上です。1番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。まあ、ドン進行わかんなかったって、出てしまったんで、絶対になんか人外の人が不利になるパターンだと思ってるんだけど、これってこのままたくまさん続けます？ん？なんか人外がめちゃくちゃかわいそう。で、だけ思ってますんで、一回配送にしてもう一回やり直したら？多分8番さんこれで同進行が分かったかなと思ってるんで、その方がいいかなって思ってます。絶対人外が占いに出れなくなっちゃったパターンなんで、これはい、それだけ言っときますね。っていう感じ。それしか分かんないから。以上です。2番のプレイヤーは発言してください。はい、僕ね、ドン進行反対派なんですよ。メリットとしては全路って言ってるが、7番の位置から全路、メリットを全路って言ってしまった状況下で、基本的に狼2人は1占い師出て1グレーは潜伏で、教授に関しては霊能出るか潜伏かっていう戦略を取るから、全路場面どこんないんですよね。7番がメリット言ってしまってて、で、デメリットに関しては一周目考察全く意味ないんですよ。はい。その人の精査が役職としての精査ではないから、デメリットの方が多いんですよね、これ。はい。メリットを言ってしまって、人外がその前路にする盤面を作らない。ああ、そうだよね。まあまあ、まあいいけどね。一番は釣りたいなと思った、感情的に。できたらやろうと思った。
3番のプレイヤーは発言してください。あ、2番さんはまだ1番釣り位置って言えてるからいいにしても、9番や1番ってほぼ考察してないから、9番に関してはドン進行の説明をしただけで発言が終わり、まあ1番に関しては変な考察、メタ考察でしかしてないから印象がかなり悪い。まあこの中だったら9か1釣りたいなと思ってて、7番に関してはまあ思考は読み取れるかなって思ってますね。普通に発言してくれれば人外が見つけられるっていうか7番の思考なんで、2周目聞いてみるしかなくて、で8番に関してはまあ仮にそのドン進行を理解していない人物だとしても、あの7番白しか刺さってないのに情報が落ちないのに初週で出る意味ってないよね。その時点で僕は8番新目ないなって思ったから、なんか思考が違うなと感じてる1番さんにも。だからまあ9か1かな、現状の釣り位置は。4番のプレイヤーは発言してください。いやまあそもそもとして、だからもう1番が取ってるその8番とかに言及してることって人外要素ではなく、それこそ今書いてあるけどメタ要素であるから、そう思ってても心の中にしまった上で8番に対する精査を入れればいいだけだから、口頭に出してる時点で心象が悪いんですよ。それも人外要素じゃなくてゲーム性としてね。だから3番が言ったら1を釣り押す観点はいいんだけど、9番ってさ、別にだってドン進行について説明しただけの人物として人外要素を取ってるの3番って、9番の言ったことってとかくまとめるんだったら単体精査をしてからのライン精査に移りますっていう思考転換の提示しかしてないから、8番が教えてくださいって言ったような発言に対して9番が取ったっていうだけだから、そのねドン進行の説明をなんかよくわかんないなと思ってます。3番の急指摘は別に1はいいと思うけど、はい、2番が7番に言ってたこともなんかちょっと微妙だなと思ったけどぐらいですね、はい、5番のプレイヤーは発言してください。まあテンプレでメタは禁止なんだけど、まあ一番さんがこれをメタって知らなかった可能性があるから、まあ今回はちょっと見逃してそのまま進めます。で俺はまあ一番さんが人外でその知らないふりして出てる俺可能性があるから、まだ俺は潜伏占い師はいるんじゃないかなと思ってるんで、七番さんはちゃんと時間指定をしてほしくて、もし8番さんが一画したときは、ちょっと1番さんの狼あるんじゃないかなと思う。それは、8番さんの狼を一切追ってないとこ、なんか8の白透けしてるんじゃない、一画したときね。8番が狼のときは1の狼って多分ないと思うけど。まあ、ちょっと一画したらちょっと1番さんは現状一番怪しいかなと思ってます。6番。のプレイヤーは発言してください。はじめまして、よろしくということで村人陣営です。まあ感情的に1番さんがついたいという2番の気持ちはわかりますが、まあ5番さんの言う1番が8番の白助とはまあ思いませんでした。確かに1番がもうこんなん人外対抗出れないからかわいそうだよっていうのが、まあ、俺は一番が狼で言ってる風には感じなかったから、まあ、一番さんってもうそういう人なんだな。だから人間的に二番が、まあ一番さんを釣りたいってのはわかるし、まあ四番の三叩きは不当かなと思ってます。まあ、そもそも八番が七番の足引っ張るって言ってるけど、七番強人の可能性あって同陣営でないと思ってるから、三番が八番の偽要素を少しでも拾ったんだったら、八に言及してない九番に違和感を持つ三番は正しいと思ってるので、まあ四番はちょっとおかしいなと思いました。七番。のプレイヤーは発言してください。469は、110秒で出ましょう。110ね。1、10、ドン、はい。あ、例の、あ、じゃあ出ますね。私、もう、カリウドです。対抗いますか？いませんね。はい。占いだと俺3人制だと思ってますよ。まあ、4番さん言う通りなんですよ。3番さん、9番さんって無駄にあること言ってるじゃないですか。8番さんがドン進行を知らなくて、ドン進行の説明をしてくれてるんですよ。その発言って無駄にありますよ。だから46ステイなんで、まあ、1号ランでいいんじゃないですかね。5番さんの8が人狼あるかもって言って、3号もつながれるんじゃないですか。3がおかしいですよ、9叩くの。まあ、461は2周目ですね。うん、9番さんも2周目なんで、
ああ、まあね、1号の欄で私はいいと思うけどね。1が人外で言ってたらそれこそあざといからは、その時は私が捕まえるんで、と思ってますね。占い審議で言ったら3がおかしいと思いますよ。9番さんってムラリ、私言いましたよね。ムラリないことを言ってる人が怪しいですよって。ドン進行について説明してんだからムラリあるでしょ、9番さん。まあ5番さん言う、8番さんが人外でやってる可能性あると思う。その場合って18つながり得るってことで、それだけで人外要素で18を釣り押す思考もよく分かんなかったですね、5番さんは。なんで46は2周目です。4番さん言ってること真っ当なんで。ん？ああ、3が4か。なるほどね、と思ってますね、私は。私、カリウドです。8番のプレイヤーは発言してください。まず僕は同進行一周目分かんなくて、ちょっとめちゃくちゃにしてしまった感あるのは申し訳ないと思ってます。反対で、その発言から拾うのもなんかずるいかも分かんないけど、僕一番さんがなんかみんなから標的にされてるけど、なんか、あれ本当にわざと言ってたらあざといとは思うけど、これ人外不利だからどうするんでしょうっていうのは僕村人目線にしか感じなくて、それを感情的にって言って2、4が叩きに行くのは分かるとして、3がそこに対して苦労を打ちに行ったのがまあ正直不当だなとは思いました。まあ3は自分の中で狼か狂人確定だから、僕としては3行きたいけど、そこの3に対して一切触れずに、5が何僕を偽と見てきて相方が見える、相方が出てくるのを分かってた5もあるなと、5、6あるなって思ってます。9番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。ちょっとめちゃめちゃ申し訳ないんですけど、ちょっといきなり停電起きてしまって、5、6の発言がちょっと聞けてなくて、ちょっといろいろちょっとバタバタしてしまってました。5、6、2周目から、しっかり精査していきたいなと思ってます。で、8番さんに関しては、もう起きてしまったことやと思ってるんで、そこの、ほんまかどうかっていうのは正直ちょっと追っていくのは難しいのかなと思ってるから、今後の発言で、精査伸ばしていってほしいなっていうふうに、思ってます。で、3番さんに関しては、91考察してないって言って91を釣り位置に上げて、2番さんが、1釣りっていう、釣り位置上げてるか印象いいっていうのが妙になんかすり寄り臭いなっていうふうに思ってて、現状占いやったら3番の方が2攻めに見てます。ただちょっと、3番さんが真かどうか、8番さんが真かどうかっていうのは、決め打つには足りえてないと思ってるので、今後もちょっとしっかり話聞いて視点交渉していきたいなと思ってます。で、4番さんが、3の9叩きは不当だよって言ってくれたら、僕目線は心象がいいんですけど、3、4のライン切りでやってたら、嫌やなっていうふうに思ってます。現状3が2攻めに見てるんで、3、1か3、6、狼じゃないかなと思ってます。あ、そうそう、6が4の叩きが不当っていうのだけ聞こえて、そこで、3、6のつながりは十分あるんかなっていうふうに思ってます。2週目、2日目、頑張ります。以上です。1番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。まあ、3番さんの占い師さんとしての、まあ、発言が聞いてないんで、どうかなって思う部分もあるし、だから、83に関しては、どっか、霊能書きしか、統一占いさせればいいんじゃない？そしたらわかるくないって思っちゃった。そのぐらいだな。どうなんだろう。9番さんの、怪しんでる位置がわかんないんだけど、まあ、3番さんと8番さんどっちかが偽だとして、8とつながるところって、8号かなっては思ってるけど、3番さんのところだったら、どこだろう。3、4つながんなくないってだけ思ったぐらい。5、6もつながらないような気がするから、8番が偽だったら、8号かなってぐらいしか思わないかな。で、3が偽だったら、
やっぱり5番なのかな、それとも2番なの、あ、そうか、2番、あれか、3号かなって思う。なんか4番があんまりつながりにくいし、9番もつながりにくいなってだけ思いました。そんぐらいしかわかんないかな。2番のプレイヤーは発言してください。まあ、乱卓の一つで挙げたいのは5番ぐらいですかね。5番って、まあ、8番狼置くのはいいんですが、まあ、8番が一角した盤面の1番狼ってあるのが、言論から拾ってない考察だと思ってるんですよ。まあ、1番って狂人世界もあると思ってるから。だから、5番っていうのが、8番が一角した盤面の1番黒はあるっていう論は、1番の発言のどの要素から拾ってそれを精査したのかわからないから、1人目、6番は乱卓で1番、1つ挙げたくて、9番っていうのは、6番、1番、なんか5番の発言が聞けてなかったからあれだったのかな。まあまあ、100ポイズっていいですが、まあ、おかしい発言はしてましたよ。うん。まあ、7番も言ってたから5、1の何とかにするんかな。どうしようかな。まあ、5番の発言が終わった後に6番っていうのを5番に対しての指摘は、ずれてるものがあったと思うから、俺は5、6かなと思ったけど、断定時。それぞれ思うところ入れましょう。5番に引っかかった点は8番一角した盤面の1番狼がある、いや1番の狂人もあるじゃんと思ったぐらいかな。なんか5番自身が狂人で1番に黒塗りしたかったんじゃないのかなっていうのがあるので5番は人外かなと思いました。はい、まあ8番の占い、なんか1番の統一占いっていうのも理解ができてなくて、まあ8番は4番を占った方がいいと思いますよ。あんまりなんか単体精査で8番ってグレー考察あんまりできてないなと思ってるんで、以上。3番のプレイヤーは発言してください。1番さんに3番が占い師としての発言を聞いてないって言われたんだけど、僕は初週の思考で8番に対してメタ考察を行ってる1番がおかしいことと8番の偽要素を挙げてるんで、初週から僕は占い師としての発言してると思ってたんです。だから1番が初週の3番の発言を飛ばした精査を2週目で行ってるんだよね。3番への精査を放棄してるんです。それは3番から浴びた視点に対して、言い返しができないからだと僕は思ってるよ。だから1番の人狼はあると思ってるよ。じゃあ1、8が見えるかって言ったら、発言上では1番が8番メタでシーンって言ってるから、1番、8番人狼っていうのは追えないかもしれないけど、1番狂人8狼だったりし、8狂人1狼だってあるよね。で5番に関しては1番推理をしてる人物ね。8番がもし一角したときに、1番があの8番のシーンを知ってるんだから、1番の狼はあるよねっていう推理ですよね。じゃこれがおかしいよって言える2番さんって何なんですか？霊能って言ってるけど。なんか当たり前のこと言ってる人が釣られるのが納得いかなくて、1番さん釣りでいいなと思うんだけど、別に1が村でもいいじゃん。視点更新できるじゃん。で9番に関してもね、あの4番の印象が良くなって、あの3番の偽を追って4、3があるかもしれないって言うけど、4番が3番切ろうとしてるのに3番が4番にしようって言っていてなくない？ 3、4 で9番の視点は理解できるよ。4番の印象がいいけど3番殴ってるっていうのは、まあ、4、3だったら怖いなって視点は理解できます。だから理解できたのって5番と9番ね。初週のあの9番さんのね、7、8に対して、まあ、7番さんにも言うけど、ドーン進行の説明だけして、じゃあ8、7が何なのかって精査しようとしなかったじゃん。それって色知ってるなとか、そういう懸念はないの？僕はあったから9番叩いてるから。本当に人狼を探してるの誰かっていうのを考えてほしいかな。4番のプレイヤーは発言してください。僕は占い3番が真に見えてしまうけどな。8番のグレースケールがね、よくわからなかったですね、正直なところ。5番6番に求めたんだっけ、狼像を。ああ占い心理は現状3が真に見えてるとだけ言っておきます、精査観点で。でね、まず9番から触れていくが、9番のね、4番から3番へのね、言及で、3番から9への言及が変だよっていうことに対して言ってくれた4番に関しては、心象がいいが、3番、4番、ライン切りを追う視点っていうのを残したでしょ、9番って。そこね、僕は評価点だったんです。ただし、その後の、ただし3番、1番、3番、6番っていう精査に至ったのが僕は微妙だなと思っていて、3番、6番だった場合って、6番が4番に対して言及をしているわけですよ、3番への叩き不当だと。で、その時に3番が4白打つ構図ってあまり見えないと思うね。
で3番1番って2番から始まりで4番も釣りをしている観点の中で3番1番で3番が4白打つかな。だから精査が変だなって思いましたね。9番はで5番に関しては5番の理論の中で8番が陣外でとぼけていってるっていう考察を持っている中で8番が1角するんだった場合って1番が8番に取った対する言及って強靭で言ってるよりは1狼で8番の白が透けてるんじゃないかっていう5番の考察だから別にそれは僕は理論は通ってると思いますよ、まあ、2番さんに言っとくと霊能さんに、はい、だからそこまでです。今現状5番から拾えてる要素特にないです。だから言ってることは別に変じゃないですよ。5番はね、まあ、2周目です。1番に関してはねもう意味不明ですなんで4番9番に狼がないっていう理論になるのか謎だけど、ただし1番狼の時ってね僕ね占い心境だと思うよ。ちょっと時間ないっすわ、はい、うん、5番のプレイヤーは。あ、わかる、うん、1番狼の時はもう占い心境でしかない。まあその理由って8番と1番が狼同士のペアの触れ方じゃない、1番の発言から。でも2番から1釣りの流れは5番まで来てる時点で3、1も見にくい。だから占いに狼出てる時って1ってないから、でそうなるとやっぱ俺6番さんじゃないかなと思う。1番さんの時あんだけ怪しい発言してて、もしね8番さんが1角した時って狼あるとしたら1なのに、6番さんって1の狼追ってないから、なんか6番さんって1の白透けしてるんじゃないかなと思って。狼って色が見えてるから怪しい人を怪しいって言わないよね。2番さんみたいに真っ先に1番怪しいんだよね。1番さんの発言って怪しいから普通に。そこを6番さんってその1番怪しい発言ってなかったじゃん。だから6番さん狼で1の白透けしてる気がする。でね、占い師は俺はフラット。その理由って8番の白先の7番さんが同進行しようとしてるのに出てる。まあ本当にわからない。勝ったのかもしれないけど、とぼけて出てる可能性って十分あるから、人外で。だから、まあ、3番さんは潜伏してて、むらりある進行、前路とか狙ってるし、もう一匹占い師出てきて、三四郎持って出たら盤面強いから、俺は占い師はフラット。で、9番さんあんまり行きたくないのは、占い精査ちゃんとしてること、まあ、俺はできてないけど、9番さんって占い審議ちゃんとつけてるから、残していいんじゃないかなと思うから、俺は6釣りでいいと思う。だから5、6の欄でいいよ。だって狩人と霊能者が共に5を怪しんでんならもう5、6の欄でいいよ。6番のプレイヤーは発言してください。はい。まあ、今のところ3番、4番、5番の三陣外かなと思っております。5番さんの中で6番が1番の白透けをしている。僕は1番に対して1番が狼で8番が、ん ?8 番が死んで狼さんかわいそうだからって言ってる1番があざとすぎて狼に見えないっていうのを言ってるのね。で、それを8番の占い辞書者も唱えてるのね。だとしたら5番の中でそもそもが3八がフラットになる視点がわからないし、6番と同じことを8番は言ってるわけだから。でかつ、3番さんの中でこの村で一番精査してるのが5番さんだよって言ってるけど、3視点で5番6番より5番を評価できる意味がわからない。僕は8番の発言で7番白を持っていて、これ7番さんの足引っ張ってるかなっていうけど、8番新視点では7番の強靭があるのね。だから7番の足を引っ張ってるっていう発言が占い師としてはおかしいんじゃないかっていう8番に指摘を入れてるのね、僕は。かつ4番の3番叩きは不当だよっていう話をしてるのね。その上で3番が5番だけ評価していて、その発言を聞いた上で4番がこれは3番が死んだって言える視点が毛頭おかしいと思ってるから、まあ、確かに1番9番は変ですよ。9番に関しては3番6番のラインがあるって言うけど、じゃあ3番6番狼で6番の狼は4番が殺せるなと思って4番叩いてる中、3番の相方が4番に白を出してる3番6番狼に見えるってことですか、9番さん。まあ、1番さんに関しても4級のつながりがない、意味が分かんなかったけど、まあ、分からないっていう感じ。1級は理解ができないが、3番4番5番は人外臭い。5番釣ります。投票を始めてください。ありえん、オラじゃないべ。
6番のプレイヤーが選ばれました。8が5か。6番のプレイヤーは発言してください。いや、ひどいな。わかりませんでしたか、言ってることが。7番も6入れてんの。まあ2番さんには分かってもらえたかな。なんか2番さん6番がなんかって言ってたから、んって思ったけど、6番のご指摘って別に間違ったこと言ったつもりはないから。なんなんだろうな。4番さんってなんで3番が真に見えたの？5番ってどこをどう考えたらフラットになったんですか？ 3 番8番が。まだわからないって言うけど。だって5番3視点で6番のその1番が狼っぽくないっていうのが1番の白助なんじゃねえかっていうんだったら、それは8番にも言えることじゃない？そもそもが。なんかそれ一本で。6番を殺そうと。いやー、多分強靭は1じゃねえかな。僕にはちょっと今の発言でこの村で初日に釣られるとは思っておりませんでした。間違ってたところがあるのなら6投票して生き残ってる場合に関しては教え、まあいいや、そんな話いらんでしょ多分。次の議論進むから。まあ転向心はしようがないですよ。僕は1番さんは理解できない人だと思ってるから、多分それで入れられてるのかなっていうぐらいしか思ってないし。はい。夜が来ました。目を閉じてください。いや、一強人あるんじゃねえかな。占い師出ようと思ったら出れなかったって。だから占い心境なら一強ありそうだけど。1番5番占うんやろね。天然そうだ。ゼロじゃないけど、なんか本当対抗に出れなくて嫌だったっていうのあると思うけど。昨夜死んだのは7番。七神か。8番のプレイヤーは発言してください。5番白でした。5番さん占った理由は、3番さんが5番さんを褒めまくっていたからです。はい。5番、違う、3番さんの結局相方をどれなんだろうって僕目線探してしまって、まあ3番さんが強靭だったらわかんないけど、1黒か。3番さんは、9番さんと5番さん、あ、じゃあ5番さんを褒めて結局9番さんを怪しんでて、今1番占って黒らしいけどってなったら、1番、もう黒ないんかな。9番が黒？わかんない。4番が黒？はい。5番さんも占ってしまったら申し訳ないな、村のみんなには。はい。って感じ。僕は3番さんのペアとなる、なんか発言的に5番さんを占ってしまったっていうのが結果です。2番さんに対するアンサーから言ったら。はい。よく聞いて投票します。はい。9番のプレイヤーは発言してください。はい。2番さん、例の結果教えてもらってもいいですか？6白、ありがとうございます。8番さん、俺もたまにやってしまうからなんとも言えへんけど、例の結果聞かれへんっていうのは結構神明落ちちゃうことになっちゃうよっていうのは1点と、で、5、6のサインについて正直ちょっと僕、
ついてなくて難しかったんですけど、6番さんの発言聞いて345で見て、なんか6番さんの味方ってどこにおるんやろってなった時に1か8ぐらいしかいないのかなと思ってて、で、5番さんに投票したのはちょっとなんか若干すり寄られてる感はあったっていうところですかね、唯一なんで、345で固まってたら怖いなっていうので5番さんから行ったって感じなんですけど、正直ちょっと理由は不当になっちゃうかもしれないなっていう感じです。どうやろう、8116じゃあ16ないんか、81オオカミ、ちょっとごめんなさい、結構沼ってしまってます。いやでも8番さん例の結果聞けてないしな、81も味方になっちゃうかなって感じです。1番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。6番さんより5番さんの方が私は発言が伸びていたと思っているから、で3番か8番とつながるのは6番かなと思ったんだけど、6白だったんだ、どうなんだろう。で私はもう3に黒出されてるんで3が偽確定いいですよ。3一の欄にしましょうか。でいいと思ってますけど、3番が強靭でもう騎士噛まれてる場面で黒出すかなと思ってるから、三人の8が真でも6番さん強靭もなくもないかなってくらいは思ってるけど、わかんない、そこはわかんないな。で2番があるんだから、そうするとどうだろうね、3が人狼だった場合34狼どうなのかなって思った。だから8が真かなって思いました。いいです、13の欄にしてください。2番のプレイヤーは発言してください。なんか一番人外臭いねんな。一番が人外臭い理由としては、まあ3番が強靭やった時って6番白で8進占い師の8番が5白やから、4級ローローね。で例えば6番強靭、何もわか、なんか理由もなく6番を強靭で置いててってなった時って、まあ3、4もしくは3級ね。で、1番見せて8番 100% 真ね。8番真かなって。だ1番強靭の3番狼も3番が1番に強靭に黒打ったって可能性も大いにあると思いますよ。僕目線8、1ローローって見えてないんですよ。8番っていう相方が1番が8番に叩いてる構図が見えてないので、8、1ローローには見えてないんですよね。で、9、1ローロー8強靭とかって、あ、じゃあ、9、1ローロー8強靭。多分3番目線そう追うかもしれんかけど、9番って別に単体怪しい要素ないんですよ。8-1に偏ってるかなって9番の思考からもあってるんで、まあ8番が俺の白結果を6番の白結果を気にならない8番人外じゃないから8-1ローローっていう9番の視点はスクリアなもんだと思ってるんで、8強靭の9-1ローロー見えてないんですよね。で1号ローローあるか言うたときに、5番って初日の1周目から1番を釣ってもいいかな、狼視線で追ってるって、まあなんか、まああると思う。1号ローローに関してはあると思うわ。けど、1号ローローやったときって8番って多分4番黒打った方がええと思うんですよ。あんまり1号ローローも追えてないですよね。だから1番釣った方がいいちゃうかなと思って、言論がおかしいから、この人。3番。のプレイヤーは発言してください。だから僕初週から言ってるけどね、一番の言論おかしいよって。
初日は8番に対してのメタ考察で終えた2週目に関しては3番の占い師としての発言聞いてないって言うんだけど、僕は初週から8番の2攻め上げてるから3の占い師としての発言って初週で落ちてるんですよね。だから1番が3番に触れたくないから1番って3番は2週目って言って回したの。3番に触れたくないから。それは1番さんの人外要素にならない。僕は1釣りたかったけど5番が5、6ランでいいよって言って、僕は5の思考の方が真っ当だと思ったから5番が釣られないために6に入れた。別に5ローだってあるよ。僕は5番に5番をにすり寄ってるわけじゃないんですよ。8番でもし近くしたときに1番の人狼目ってあるよね、だって8番のシーン知ってるんだもんっていうのが5の主張ね。それって別に推理としては正しいよね。その正しい発言をしてる人をなんか評価してるから3がおかしいって理論は僕は通らない。だから6釣り。6番は白だったけど僕は8番強靭で1号か1球じゃないかなと思う。ただ18だってあるから無駄に僕ヘイト向ける必要ないと思ったよね。5が9が村かもしんないんで。1番さんのおかしい発言って初週からあったし2週目でもあったでしょ。あ、わしかな。実際もう8進確信確定してんだから3、4か3球でしかないじゃん。それを言えない時点で3、1番の村要素なんてあんの？言いたいんですけど。じゃあ3、4で4番が3番に初週で言及して僕は4番から切られてんのに僕は4番しろって囲ったら意味わかんなくない？4番の思い通りになってなくない？で9番が4番評価するってことは4番って3番疑ってる人物だから9、3って繋がらなくない？普通に考えたらわかると思うから普通に発言単体で拾ってくださいよ。1釣りね。4番のプレイヤーは発言してください。いや今考えてたんだけど、いや1番の発言って変なんですよ終始もうね、納得はいかないものばかりなんですけれども、一番黒の時の1、8は僕まず見えないんですね。8番狼で出ている中で、発言をして1番が8番に対して言ってたら最悪だなと僕は思うんだけども、あるかもしれないけどね。じゃあ1番が黒だった場合の時に1、8があるかと、それはキャンセルします。じゃあ1番、9番があるかといった場合に、5番、6番にランでいいよって5番が言った中で、6番が、人外一は3番、4番、5番だと、1番、9番発言が変だけど、それ以上に3番、4番か5番が見えるって言ってる中で、わざわざ1番が6番に投票する必要はないと思うんですよ。別に5釣りゃいいじゃんって思うから、その場合って。6番の票を回収して3番、4番に向けりゃいいと思ってるから、1、8とかだった場合ね。1、9とかだった場合ね。まあ、1、8はないと思うけど、1、9だった場合って。あるとすれば1番、5番の8番強靭とかなんだけど、ただし5番の発言からそれが拾えるかって言ったらそれは拾えてないんですよ。別に5番の言ってることって僕は終始初週から割と評価値ではあったから。で6番にこれはアンサーになるんだけれども、5番に視点が向かないのかって、 3番も5番が変だと思わないのか、4番も変だと思わないのかって場合に、8番が7番強靭を追ってる世界線を追った時の6番から8番言及を見た時に、別に僕はそこは変じゃないと思うんですね。8番って単純に7番白持ってるからそう言ったのかなっていう現状であるから、そこに精査は値しないんですよ。だから5番がこれどっち釣るかっていう話をすごく聞きたい、今日。現状僕は3番に行くつもりだけど、1番黒軸の派生が見えないから、ね。以上。5番のプレイヤーは発言してください。ちょっと待って、4番さんが3番に行くってことは、4番目線って3級ローローってこと？俺ちょっとね、18ローローに見えんけどね、1週目の発言聞いて。18ローローに見えないから、今31の黒囲いか、31の黒囲いか、占い心境の時は1のローってあるんだけど、その時1の相方が9、19か14になるんだけど、19だったら9番多分6に入れるんじゃねえかな。俺が1番はもう占い進路でないんじゃないかって言ってて、9番が5に入れないから、多分1、9ローローで9番を5に入れん。まあ1番は俺に入れないだろうけど、9番がローの時多分6行った方がいいよね。で、3、9ローローの時って、3級ローローの時って、俺は占い師フラットに見てて、6番に3に世軸で言ってるから、9番、3級ローローの時って多分、
6殺した方がいいんよね。まあだから3、1か3、4じゃねえかなと思うんだけどね。それか3、1。どうしようか。8の相方がいないんだよね。投票を始めてください。最後か。ありえ、オラじゃないべ。3番のプレイヤーが選ばれました。93 3番のプレイヤーは発言してください。6強の81じゃない限りは負けなんだけど、まあちょっとなんかこれメタで1の村とか拾われてんだったらちょっとそれはやばくない？なんかそれをやられて、もし1黒だったら釣れないから僕1から釣ろうよって提案したんだけど、だからなんでそこに乗れないのかなって思って、一番もそれは飲んでたわけじゃん。一回ちょっと8番なんか8番の発言がメタだからとか言ってて、だったら1釣ればいいじゃんって思ったんだけど、初週で普通に1釣ってれば黒が釣れた村だから。いや、メタじゃなくて、8の相方がいねえんだよね。うん。いや、1、9ってあるでしょう。別に1番視点って5番から入れられないから、1が6に入れるっていうのは9番って知ってるからね。だから9番が5に入れて、ライン見せない考察だってできるよね。別に5、6ランなんてどっち釣ったって、9番、1番にとっては関係ないんだから。だから5番が、9、1が追えないって言ったのがちょっと違和感。囲われたから3番、あの8番強陣つけて5番が3番に行ったのかなって思った。1号ローで僕が1番に対して釣りたいよって言ってるから5番がランテージ5、6にしたのかなとは思う。まあただその場合ってまあどうなんですか、5番の方が怪しまれたと思うんで、ね、初週で2番が5指定してたから、だから5から釣った方がいいなと思って5番は5、6ランテージしたのかなって。まあどっちかわからん、まあ、1、8もあるからね。わかんないっすよ、これは。こればっかりは。まあだから、なんか悲しい感じになりました。なんで？夜が来ました。目を閉じてください。ちょっと9番って3の2背負ってなんで1に行ったんやろ。死んで8強。これどうなるの、8噛まれるんかな。朝が来ました。昨夜死んだの。ああ、蜂噛まれた。8番。黒かこやんのかな。9番のプレイヤーは発言してください。かなり沼ってるっす。すいませんほんまに。三四郎。三死んだんじゃないですかね。なんか僕3番3って進路位置かなっていうふうに思ってたんですけど、どちらかというと4番さん視点更新して占い神経視点更新してるから4の方が興味あるかなっていうふうにはあったと、人外だったとしたら思ってました。
八。いやー、ちょっと。違うんですね。めっちゃわからん。あー、でも八は、七のこと。七の乱視を刺さっとって、で、なんか、ドン進行意味わからんからっていうので、迷惑かけちゃうかな、みたいな発言が、思い返すと、七の狂人がないっていうので、鼻から追ってなかったようにも見えるし、で、八番さんがドン進行わからず出ただけの段階で、一番さんがわざわざ、触れて、触れてるから、81の相方ないっていう風になってるんですけど、1番さんがわざわざそんなこと触れるんかなみたいな思ってて、なんか全然せ何出てしまったから普通に1周目から出るっていう進行でも流せたところでわざなんかめっちゃ臭いなと思ってて、1番さんかなと思ってます。1番のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。今の発言だと9番さん、人狼じゃない？すごいそういうふうに思いました。どうなんでしょう。3が白だった場合、3が真か狂人、8が真か狂人なのか人狼か知らんけど、どうなんでしょうね。まあ3番は強人かなって確定で思いますね。私に黒出ししてるんで。で、まあ3で1人人外連れてるんですが、どうなんだろう。6は白だったから6は、そうすると私目線9なんだけど、94ローロもしくは、89ローロ84ローロのどれかしかないと思ってるんだけど、3が死んだった場合ね。で、8が死んだった場合、3強人だった場合って。だって、1目線って4隠しろやろ。4級ローローしかなくない。あいつ釣りでいいわ。って思ってるから、4級釣り切ったら 100% 村勝ち確かなと思ってるんで、9番から投票します。で、終わらなかったら4投票したら、勝ち確じゃない？もらって。2番のプレイヤーは発言してください。そう。3番が白やねん。6番が初日白で3番が白結果時点で、3番が1キロ結果打ったにもかかわらず8番紙発生してる時点で、あのね、8番強人の91ローローとか、8番強人の1号ローローという目線が 100% なくなるんですよ。だから1番は村で、8番が噛まれた視点っていうのは3番が強人で1番が白。1番が白の場合は3番の強人を釣ってしまった4番、9番の狼しかないですね。だから、まあ、この紙を発生されてナメプされてるかもしれんけど、まあ9番釣って4番釣る進行を取ります。僕に関しては。なんか僕が残されてるのは違和感やけど、3番白結果を見せたかった。で、1番を釣りたい進行を取りたかったんじゃないかなとは思ってるから、1番は釣りません。だから9番釣って4番釣ります。もう1番狼を追う視点はやめてください。だから4番、9番釣り切ります。あ、3一ローローがある。じゃあ3白やもん。3白やからないわ。8一、いや8一で8時が 100% ないんで、もう1万黒はないですね。4球釣り切りですね。だから今日は9番投票します。4番のプレイヤーは発言してください。いや、9番4番だってあるわけないじゃん。なんで9番4番で3釣れてんのに8かむ必要あるの？ PP じゃないですか。何を言ってんの、例の。一番黒でしかないじゃん、今の発言。だってさ、8番9番ローか、8番4番ローとか言ってんだよ。だって1番って3番からさ、1黒打たれてる中で、3番って4白ね。はい。大丈夫っすか。
どういうこと？そもそもそれって。8番、4番論論で、自我見してるってこと？もう意味がわかんないんだけど。いや、勘弁してよ。いや、9番はあると思う。っていうか、もう僕の本線ってもう9番、1番、ローの3強でしかないと思うんで、3番の1番、5番。この盤面で8番噛むってことは、昨日3番処刑された時に8番から強靭しようがないがために、8番をね、噛んでるとしか思えないんですけど。いやいや。9番、4番聞き切るってどういうことですか？僕は1投票しますけど。1つって9だと思ってます。1、9でいいと思ってます。3番、1番の黒囲いがあるかどうかって話でしょ。だとしても1番釣るし、まあ、本線は1、9、ロー、3強だけどね。3番、強靭、1、5枠。はい。1番の今の視点、意味不明だから1にしか行かないですけど。レノさん、目覚ましてください。はい。5番のプレイヤーは発言してください。ちょっと待ってよ。まず、俺が1をかなり弾いてたんだよ。占いに狼行った時に1のローはないんじゃないかってかなり弾いてたんだよね。1、8が見えない。で、1番釣られそうになって3番が1に囲ってない。だから占いがロージックで1はないんじゃないかって弾いてて、これ1、9ローローだった時9番が5に行く必要ってないんよね。9番って1周目5に入れてるよね。確か。だから1、9ロールで5に入れないと思うんだよね。で、俺がさ、これ4、9ロールの時って、俺が占い師フラットに置いてる状況で、9番が5に入れる、俺、4、1じゃねえかなと思ってんだけどな。2番さん、4から行く？9番俺入れてるしな。4から行こうか、2番さん。とりあえず4行こうか。投票を始めてください。ありえん。オラじゃないべ。いや、1と9切れてるやろ。4番のプレイヤーが選ばれました。4番のプレイヤーは発言してください。あのさ、4番9番なんてないんですって。だから4番9番の時に3番を連れた時って3番が1クロ打ってんだったら、あのね、3番強靭わかるんですよ。3番強靭が分かったときに1番釣りをするんですよ。4番、9番で。はい。見てください、投票結果。はい。5番の思考の方がまだ普通だと思うけどね。1番、4番、狼のっていう風な視点の方がまだまともだと思うけど。はい、4番、9番なんてないっす。はい。それぐらいかな、言えることって。まあ1番9番狼っていうのがなくなった以上3番1番の黒囲いでしょうか。はい。さあこの盤面誰が釣られるんでしょうか。次4球ローだったら1ロー強靭が6か。この盤面は。はい、じゃあ行ってらっしゃい。夜が来ました。これどうなってんだ。
八郎郎地亀するかな、けどな。一番の狼だって八神だった時あるよ。一の郎は朝が来ました。昨夜死んだのは2番。5番のプレイヤーは発言してください。どうだろう。まず4番狼確定だから41か49なんだよね。俺って占い審議偏ってないんだよね。9番3番にせって言ってんのかな。4498にするよりあんのかな。ちょっと1番さんは5番の狼追ってるか聞きたいかな。それで判断つくから。9番のプレイヤーは発言してください。いやーまあ正直自分沼ってるんで、で考察も伸ばせてないし、村に落とせてないから、4番釣られる前に僕釣られてもし負けてたらめっちゃ申し訳ないなって感じやったんですけど、まず38のサインもついてないけど、発言単体で3の方が真なんじゃないかなっていう目線で、ちょっと分からん。だから1番が5怪しいんだら破綻だから。1番目線5確証だから。めっちゃ迷惑かけます。めっちゃ申し訳ないです。1かな。1行くと思います。1番。のプレイヤーは発言してください。はい、お願いします。さんが白だったっていうことで3番狂人の8番神でしかないと思っているんで、はい。で6番白だったんで4が神の9が私に、必ず私を落とすって言い切れなかったから9が神の 100% 神のだと思っているんで5は村じゃないですかねって思っていますので、今日9投票しようと思っています。5確証やろ。9で終わると思うんで、今の発言って私を怪しむんだったらもっとちゃんと1しかいないから1必ず1投票っていうのが普通かなと思ってるんでそれ言えなかったんで9人狼9投票します。投票を始めてください。5番村角って1番のプレイヤーは発言してください。発言してください。はい。まあ、最初私が5番さんに怪しまれてたんだけど、5、6だったら6番さんの方が人が意味があると思って6に投票しました。で、5番は、
今も発言聞いて人外はないと確定で思っています。で、私は4級地力で100勝てると思っているので、4番人道4級老老の8強人で3番あのあちゃちゃ 3番強人で8番死んじゃないって思ってますけど、それしかないと思ってるんで。俺は責任ないよね、はい、これピロリンちゃん5隠しろで勝ちたい。私釣れないんで5番さん急投票でお願いします。はい、私にあこれ足していいの、あ足せるんだ。9番さんって確定で1投票って言えなかったんですね。で、私のはもう4球釣り切りで村勝ち確なんで9釣って欲しいなって思っています。私に投票権1球に投票権ないんで、5番しか投票できないから9投票でお願いします。4球ローローの3強陣これで提出しますね。2番って1弾いてたんだよね、うん、で6番さん釣っちゃってごめんなさい。神考察すると9なんだよ ね、 ですね。ほんとごめんなさい、6投票しちゃいました。以上です。9番のプレイヤーは発言してください。なんか位置を釣り寄せないのが位置はもう初週からずっと怪しい目線で見てて、で8さんっていうのがどっちがどっちか分かってなくて、で位置が新居の、新居なのか進路なのかっていうのも全然分かってなかったんで、ちょっと考察伸ばせてなかったのがあるんですけど、1のなんか8番さんがドーン進行理解できてなくて出てきた時の人外がかわいそうっていうのをどう見るかっていうのが崩れていって結構盤面破綻してるんですけど、自分は1強人8号ローローとかも途中なんかおってとかもあったんですけども、5番さん発言単体で白いんで黒要素も上げれないんで1いくって感じなんですけど、ちょっと申し訳ない。投票を始めてください。これ。くそ。やだ。あからん、もう両方黒いわ。はあ。1番のプレイヤーが選ばれました。ゲーム終了。ああ、よかった。よかったよかった、アリスさんギフトありがとう。すごいもん見せられたね最後。いや分かったんだけど一生懸命頑張った。違うもうね、1番9番の視点って5番隠しろだから5番に人外像求めちゃダメだ。たくまさんもさ最終日汚いなと思って、そう5番の人外5番の人外を追ってるかとか言ってさいやー、たくまさんありがとうございます。マジで9。いや、9番さん目線も、あれよ、追っちゃダメよ。9番さん目線も5、8、ロー、ローってないから。で、8強、5、1、ロー、ローだってゲーム終了してるから、だから9番さんもなんかちょっとおかしかったけど、けどね。させてほしいんですけど。4、9番が5に入れる必要ないよね、1周目に。俺が占い師フラットに置いてる時点で。4級ローローで5釣るメリットがないよね。6番がもう3に制って言ってるから、94の時9番は絶対6釣った方がいいからね。そこの差かな。いや、よかった。ギリギリまで悩んだんですよ、投票。いや、ありがとうございます。9番さん、強鎮で間違いなかったですか？3強っていうのはもう初日に分かってるよ。4種類かけた。すごいね、大光さん、かっこいい。いや、4が黒っていうのは自信はなかった。強すぎやろ。いや、6番が確定で村だなって思って、6釣れたから、1番の狼に黒打って、1、8って順で釣れば勝てるから。やばい。番さんどうなんのかと思った、もう初日。6番さん。ヒロインちゃんがめちゃくちゃ言うから。だってダメじゃん。
だって負けちゃった。それ言わなきゃいいんだよ。だから8番に対して。てか、俺8番芯追ってなかったけど、そもそも。もうさ、1番狼にめちゃくちゃあざとくない ?6 番。なんなんこれ。マジで俺腹立ってんけど。まあ、僕のミスはそこですね。1番さんを、まあ、あざといから狼ないって言ったから、まあ、5番さんのヘイトを買ってしまって。そうそう。普通、8芯の時は1のローって結構高いよね、あれ。白透けしてるから。うん、僕は3番、4番が、ラジオ感覚さ、陣外で見えていたので、ちょっと、まあ、1番の逆に狼ないんじゃないか理論で、1の狼否定 してしまったので、まあ、釣られても、もう仕方がなかったですが、実施点3番4番確定陣外で見たときにやっぱり3番強陣だとしても4号はあるかなって思ってしまって本当申し訳なかったです5番さん。あ、分かるわ。4番の狼はもう補足できたから、もう8番も黙って4番裏のといてくれと思ったもんな。そう、8には4だったな、4だと思ったよ。いや俺ね、裏なんだろうなと思った。俺と普通9だけどね、9はすり寄ってるから、うん、俺すり寄っていないから、占い値4か9だよね。まあでも僕が釣られてすごい良い場面だったと思いますね。6番さん釣られてそうだったと思うよ、村的にはね。白結果落ちたときに。そうですね、8、1の狼も見えないんで、多分6白結果で、まあ、5番が村市に入ったんで、多分盤面的にきつくなったんじゃないですかね、狼が。いや、まずね、8番さんの相方がいねえんだよ。よかったけど。そうそうそう。8の相方がいないんだよ。あ、そう。だから僕が生きてたら、8の相方ってめちゃくちゃ僕になっちゃうんで、多分本当に僕邪魔だったと思います。いや、俺ね、サンガロージックは6ありそうだったから。そう、それで6つっちゃったでしょ。そうそう、3番さんが6に触れないから。そう、3、6見えたんだよな。4白打たんくないでも、それ。3番6番、僕は4番殺す気でいたんで、そしたら3番が僕の相方として結構利的です。ラジオちゃんだるまに。そうだから6番白打たないから、3、6キャンセルしたから、法則の中で。今回6番さんのタイミングで死にたかったっす。もう9番さんも停電起きたという言うから、ね。アリムさん、まあ、ありがとう。3番さんのやっぱ急殴りがちょっとな。まあ、メンタリストさんは7番さんには偽がバレてるぞと言っておきますね。あと、あれ、まあ、正直言うと8番のシーン初週で透けてるじゃん。絶対オオカミこれ対抗出れんだから。ああ、まあね。いやけど俺8のシーン追ってなかったよ。そう。ああ、そう。違う、もうね。あれを夜会話でピロリンちゃん占い出てねっつって話をしてて、8番から占い出た後の1番さんのあの発言だったから、もう目ん玉飛び出そうになった。オーパイ君、ええと思って。僕もでも8番のシーンは出ないんかいと思う。あんまり追ってなかった側の人間なんで、3番さんが精査で、まあ、6を評価してくれるんだったら、僕は8のシーンはまだ追わない方向で言ってましたよ。じゃあ出てもよかったって感じ？いや出ても全然いいし、あれメタってわかる？メタ。あの、でも、絶対負けると思ったもん、人狼が。いや、そんなことない。そんなことはないよ。僕言ったじゃん。あの、あざとい狼いるからね。あの、8番がドン進行知ってても知らないって言って出る人っているじゃん。ガチで知らなくて、なんか村をめちゃめちゃにしてしまってすいません。マジで知らなかったです。私もごめんなさい。言わないで。そう、それ言っちゃダメで、心の中で思ってて、うん。やけないとあれメタになるから、あの、今後は絶対、これ勉強として覚えといてね。はい。あ、ごめんなさい、5番さん。僕、ちょっとまた別ゲームやるんで、もしあれだったら。じゃあ、ちょっとカウントダウンいいですか、6番さん。他の人は誘うボタンを押す準備お願いします。カウントダウンお願いします。あ、僕がすればいいですか。あ、じゃあ5秒で消えます。あ、皆さんありがとうございました。またよろしくお願いします。5、6番さん、ナイスでした。はい、4、3、2、1。あ、待って、我が輩もできるんだけど、あのやっぱね、4番さんの思考を借りて、あの2、1番面で借りるの出るようにしてるんだよね、やっぱ。いや、いいと思うよ、出た方が。乗っ取りとか終える村だったらいいんだけどね。いや、でもね、2、2はね、最近ちょっとね、悩むこともあるから。ミノさん出ればいいのに、あれ。診療とかもあるから、ね。出たら、よかったな。
たくまさんの動画見てるけど、やっぱ21は出た方が村勝ってんじゃねえかなと思って。いや、その方が強いよ。うん、それ見習ってますから。貪欲なんで、貪欲なんで13連勝になりました。あ、気分よくできる。さすが5番さんだよ。ちょっと抜けるんで結構取りますね。10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 結構